シャボンディ諸島の戦闘で完全崩壊を喫した麦わらの一味バーソロミュー・クマの能力によって明ヶ島に飛ばされたルフィは島を出て仲間と合流しようと奔走する。明ヶ島に君臨する海賊女帝ボア・ハンコックの心を動かし船を借りられることになったルフィだったが、出航の前夜ルフィの兄ポートガス・D・エースが黒ひげに敗れて投獄され、海軍本部マリンフォードにて公開処刑が決まったことを知る。ルフィは仲間と合流するより先にエースの救出を決意。政府の機関オーカ七部会の一人であるハンコックの協力を得て大監獄インペルダウンに潜り込んだのだった。ルフィ、どうやらわらわが送ってやれるのはここまでのようじゃ。もっとそなたの力になりたいが。何言ってんだよ。俺一人じゃこんなところまで来ることもできなかったんだ。もう十分だ。ルフィ、ここは人を逃さぬための要塞じゃ。絶対に騒ぎだけは起こしてはならんぞ。そなたは強いが暴れない、そう約束してほしい。よし、わかった、約束だ。本当にありがとう、ハンコック。ゴムゴムノール、よかった。とりあえず騒ぎは起こさねえようにしねえと。なんだありゃ、かっこいい。ってだめだ、見つかったら騒ぎになる。下に行けばいい。とりあえず騒ぎは起こさねえようにしねえと。進めるんだ。あそこのスイッチみてえなのを入れてみたらどうだ。何が起こるかは知らねえけどな。スイッチ、あ、あれか。ゴムゴムの
様が切れるかバカ者め。うわっ麦わら、なぜ貴様がここに。え、なんだバギーか。よし、ふざけんなこのすっとんきょめ。てめえも捕まってたとはちっとも知らなかったぜ。俺は自分で入ってきたんだ、捕まったんじゃねえ。はあ、てめえまさか俺を助けに。来るかバカ野郎、職悪いわ。何勝手に喋ってんだよお前。俺は騒ぎを起こさねえってハンコックと約束したのに巻き込みやがって。俺だってたった今バギーのこっそり脱獄大作戦が台無しになったとこなんだ。これ逃げなきゃダメなのか。何言い出すんやほみ、捕まったら地獄の拷問だぜ。捕まんなきゃいいんだろ、俺急いでんだ。さあ、ああ、分かったよ。やったら、やりゃいいんだろ。ド派手大作戦に変更じゃ。乗った。よっ。見つけたぞ。地球捕獲せよ。どこから入った？ラガラフォー！はっ！アグーカ！よっ！よっ！よっ！そうだ！お前、レベル5ってとこへの仕方知ってるか？エースを助けてんだ。よっ！エースを助けたいんだ？知るか！行きたきゃ勝手に行き！レベル5なんて危ねえとこ行かねえよ！逃げるんだ。いや、待てよ。途中まではこいつと一緒に行った方が安全かもしれないな。よし、麦わら、一緒に行ってやるぞ。いいから、インペルダウンって科目はな、ここ地下1階をレベル1と呼び、地下5階、レベル5に行くには、レベル2、3と降りてく必要がある。もっと下の階があるなんて噂も聞く。あるいは、エースはそこかもしれないな。案内できるのはレベル2の入り口までだ。あとはお前一人で勝手にやれ。いいな。無理だ無理、いくらゴムでも落ちりゃ即死だバカ。
俺のパーツを使え。おお、助かった。ありがとうバギー。ん、あっちにも出口みてえのがあるぞ。行ってみっか。うるせえ、こっちだっつってんだろ。落ちたら死んじまうんだ。言うこと聞け。ほい、やっほー。
私は恩は返す男なのだがね。いや、セカンド。あ、三ってことはお前はクロコダイルのやつの弟子だの。三ミスタースリーだがね。てめえらに死因を与えた男の名を言ってみろ。やっべんだげ。あんたへの恩は忘れねえ。別へみんな暴れまおれ。私たちは逃げさせてもらうがんね。せいぜいいい踊りになってくれたまえ。ギャッハッハ、エースに会ったらよろしくな。命あったらまた飲もうぜってよ。おう、またな。ここまで送ってくれてありがとう。ぐっさ、前向き。
わ。こいつはミノタウロスよ。血も涙もない朴卒獣、人を鳥のように扱う化け物。アキドウアラベーシク。早く下に来て。喉乾いたし腹減った。慌てることナッシング麦ちゃん。このレベル3から4に降りるのはゲロゲロ簡単なのよ。実はこの下がまさにレベル4消滅地獄なのよ。ミノタウルス化け物へ。これ命に関わる。よっサード、ゴムゴムのエガットピック、ウィッキャンドルモリアラナフ。お前ら逃げるって言ってなかったか。やっぱ一緒に行きてえのか。地獄の化け物撃ち取った。よし、この調子で行くぞ。レベル4。おい、ここの天井どんどん高くなっていくぞ。は分かっている。オートガス DS の元へは行かせやしない。麦ちゃん、急いでこっちへ。体中が毒で触れもしない男にあんた勝ち目ある。無駄だ。このフロアからの脱出口は全て押さえてあるのだ。貴様らの逃げ場などすでにない。そんな、ヒドラ、なんだこれ、全部毒か、毒の塊か。おとなしく捕まれ、麦わらのルフィ。お前は俺に触れることすらできん。マゼラン相手じゃ勝ち目がないのよ。あたし逃げる。ごめんね、ごめんね、ムーちゃん、ごめんね。後で、後で必ず。今度は所長のマゼランが出てきたがね。どうするんだがね。このままじゃ俺たちまで巻き添えだがね。これはチャンスだがね。マゼランが麦わらと戦っている今のうちに逃げるしかないがね。この場でグレージお前の力を低く見ていた。だがくだらん攻撃などもう通じぬ。あいつの毒は厄介だ。どうにかして止めねえと。腕で殴れねえなら、そうだ、あれをぶつけてやる。なまねを。いける、今だ。よっサード、ゴムゴムのエガントピック、クイックアックス。ベノムロード、
乗るなよ。この監獄のボスが誰なのか教えてやる。ニュッニュッほいほいほい。ニュッニュッ。怖いものだ。ここまで手こずらせてくれるとはな。ほい。ほい。ほい。座をつかせようとは。だがその手についた毒は十分お前の身体機能を奪ってゆく。もういいだろう。貴様への刑罰だ、侵入者。24時間苦しみ、そして本物の地獄へ落ちろ。マゼラン所長、ご苦労様です。倒れた麦わらのルフィはいかように。やがて死ぬが、追っておいても邪魔だろう。レベル5の中央塔へぶち込んでおけ。決死の覚悟でルフィを助けに来たボンクレーだったが、インペルダウンレベル5の過酷な環境の中でついに力尽きてしまう。意識を失ったボンクレーはやがて見慣れぬ部屋で目を覚ました。ベッドから起き上がり、部屋の扉を開けるとそこに目を疑う光景があった。ちぃ、よく眠れたかしら、バンダイ。ここはインペルダウンの下水道からあるはずのない道を進むとたどり着く囚人たちの楽園だ。ようこそ。ここはインペルダウンレベル 5.5 番地、囚人たちの秘密の花園。ああ、ニューカマーランド。へーはー。
インペルダウンの奥深くには秘密の楽園があった。そこでミスター2ボンクレーは奇跡の人イワンコフの手によってルフィの治療が始まっていることを知る。助かる確率は数パーセント。地獄のような苦しみに耐え抜いた時のみルフィは命を取り留めるという。鎖につながれ苦悶の叫びを上げ続けるルフィ。それを見たミスター2は友のために声を枯らして応援するのだった。頑張れ麦ちゃん、頑張れ。生きろ麦ちゃん、頑張れ頑張れ。治療の途中で激痛が消えることはないよ。つまり途中で声が途絶えた時はメーシー。Shit.